岡市内で栽培されているスイカ、北崎スイカの出荷が始まり、今朝、市の中央卸売市場で初競りにかけられました。今朝、福岡市東区の中央卸売市場青果市場では、福岡市西区の北崎地区で栽培された北崎スイカの初競りが行われ、最も高いものは一玉1万円の値がつきました。北崎スイカは固めのシャキシャキとした食感で、甘すぎずさっぱりとした味が特徴です。今年もですね、気温が高くて熱中症とか心配ではあるんですけれども、北崎スイカ食べていただいてですね、健康に夏を乗り切っていただきたいなと思ってます。 JA 福岡市によりますと、8月中旬までに9万玉の出荷を見込んでいて、主に福岡市内に出荷されます。